続きをやっていきます。今の状況、もうね、最初能登半島から始まったんですけどね、もう今はこんな感じになっております。今ね、ここ四国、あの普通はこっちから行くんだけど、それじゃつまんないんで四国から行きたいと思います。唯一ここだけね、同盟国なんですけどね、同盟国に会いに行きたいなと思っているんですけど、どうなることでしょうか。朝敵っていうのは、今ここが朝敵か、こっちの方がなんか強くなってきたから、こっちに切り替えたいんですけどね。今ここです。あ、もう勝ち取ってるんですね。残党と戦っている。ちょっと開発をしようかね。ここはこのままでいい。ちょっとここにある勢力をこっちに持ってき、すごいな、何人いるんでしょうかね。大量の人間を、これいらねえな。君いらないです。君はいらない。もうね、ここ取っちゃおう。ここ。今ここに来るから、人が。もうこっからね、一気にこっちを取りに行きますよ。大事なのは反対側にも行きたいんで、市場をね、この辺に当ててもらおうか。
じ込まれました。あとはですね、もう次の勢力が来ないね、まだ全然ね。まだここだ。町並みの制圧が完了。30万。この19000と合流させようか。ここで合流させよう。海外に向かってんだ、君は こういうのね、綺麗にしていってもいいんだけどね、やろうと思えばでやれるんですけどね、やろうと思えばやれるんですけどね、結構めんどくさいんですよね。やめようか、どうしようかな。まあ、やれる限りやっていこうか。これは政治力、政治力、政治力があって戦うやつ、こういうやつに渡す。
これは超微妙だってよ。これは適当でいいや。まあ大名にあげてもよかったかもしれないな。これはね、政治力で拠点でね、商売やってるやつに渡したい。この人持ってるから、この人は持ってる。この人持ってないから、この人あげよう。外門を突破いたしました。城門を突破いたしました。ここに城門が建てられている。川の力が分散されちゃうな。承知しました。敵の城を制圧。敵将。もう直ちに、ね、ここを取りに行きましょう。承知いたしました。お任せを。承知いたしました。ここら辺とかね、奪われちゃうね。ここも奪われちゃう。でも何よりもね、ここが欲しいね。ここを取ってしまえば、意外とね、こことね、ここが接してるんで、ここが空になるとね、攻められるんですね。だからね、こういうところね、奪われちゃうんですよ。町並みを失いました。でもこういうところでね、取り返せるから。お任せを。町並みの制圧が完了。町並みの制圧が完了。町並みを失いました。かしこまりました。
辺に立てた、ここら辺に立たないか。ここだったら両方いける。大丈夫。町並みを制圧取っちゃおうかな。関城を制圧しました。関城を捕獲した。承知いたしました。信玄だよ。武田信玄遅れてるのよ、なんか。町並みを制圧しました。それもいないんだよ。一人適当にね。
このお城はいらない。かしこまった。まだ人が傷ついているんですね。ここは。はいや。外門を突破いたしました。あっという間だね。135人が城を突破いたしました。あっという間だな。もう本当秒殺。ちょっとこれが入るまで待とう。我が領内の敵に向かっております。期待よ期待よってどこだろう。期待よ、まあ、ここら辺まで自分の領土になってる。まあいいや、そっちは今いいや。今はね、四国南部をね取っていこうと思います。我に続け。ちょっと承知いたした。全部出し切ったかな。もう21しかない。ここがですね、あと、あ、もうここでもう2日間なので全部運んで友情にしてね、ここの3頭まで連れていきたいんで。承知しました。韓国ができるなら韓国したいんだよね。あ、ここは韓国できる。どこだっけこれ。あ、ここは韓国できるのか。それはいいね。あ、韓国できない可能性もあるんですよね。できるとは限らない。まあ韓国ができた時のために人をね送っておきましょう。残りの人間はこっちの方にちょっと行ってもらって、戦の準備をしてもらいましょう。町並みを失いました。いいんです。
っていこう。研究だけやってもらおうか。韓国は、あ、考えてくれてる。どうだ。あ、やった、できるよ。ちょっと一旦セーブしてですね。姫路、兵庫県のところのね、南部ですね。姫路城付近を手に入れました。早速このね、40万入場でいいんです。ここに運んでしまいます。姫路城を開発してくれる人たち45人いる。これはこれでいいかな。研究。市場を建ててもらおうかな。なんかね、パンパンなんだよ。兵力がちょっと分散させておかないとね。ここに立てるかな。
城門を突破いたしました。ここに立てて、ここにも立てる。